そうなんか。いいよ。何する？じゃあ急に始まるモノマネ大会。イエーイ。そしたらグーじゃんけんぽい。じゃあやるね。うん。えぐいで。誰？待って誰？えぐいで。誰？じゃじゃーん。特製オムライス。あ、お待たせしました。おりかくです。7勝5。ピンポーン。イエーイ。最初はグーじゃんけんぽい。あ、じゃあわいやりまーす。いいよ。じゃあ始めるよ。レオンちゃんのこと好き。誰？なんかわかんない。じゃあわかんない。もう一回ね。今日のレオンちゃんかっこいい。大好き。なんかわかる？いや、わかんない。わかんない。ヒントね。近くにいる人。わかった？わかったの？かわいい。ごめんねからかって。ごめんねからかって。